セントレアの国際線到着出口ではタイ語やベトナム語で書かれたチラシを検疫所の職員が配布しています。今日は午前9時半ごろから中部空港の国際線到着ロビーで動物検疫所の職員が日本への持ち込みが禁止されている肉製品や植物について書かれたチラシを外国人観光客などに配りました。先月公表された入国制限の見直しで海外から日本に入国する人の増加が見込まれていて、農林水産省が伝染病の拡大などにつながる恐れのある動植物の検疫を強化しています。禁止されていることを知らずに持ち込んでしまうケースがほとんどだということで、動物検疫所の担当者は今後も月に3回ほど啓発活動をしていきたいとしています。